ゆうた。ゆうた。マス島とかマスダのあだ名は 100% でマス、ヤマト。この音です。今日は何？今日は汗。汗ということでね、まだ動画が出てないんですけど、実は今日大食い企画をしてまいりました。お腹いっぱいっていう状況にあるものを掛け合わせたら面白いんじゃないかということで本日企画持ってまいりました。ということで本日の企画、お腹いっぱいの状態で二人羽織大食いレースということでね、まず二人羽織っていうものがあるんですけど、これはね、どういうものか説明しますと、これは二人一組になってやるものでして、前の人が例えば何かを食べる、後ろの人が手をこう後ろからやって、まるで一人かのように見えるけど後ろの人が手で操作する。だからここの連携プレーが大事だよ。影分身的なことだ。そうそう、普通はね、なんか激辛とかでやるんだけど、後ろのやつはレースだから早く食わせたいわけでしょ、うん、前のやつはお腹いっぱいだから食べたくないの、いつも申し込ましてくれって。そう、そういうのがあるんだけど、やっぱそこの意思疎通を、まあ俺だったらできるんじゃないかなっていう、ということで本日これが2つあるんで、1対2に分かれましたよね。一応ペヤングの大盛り焼きそばっちゅうものを用意させていただいて。え、でも違う。まあこれでバトってほしい。すいません、僕がね、ちょっと考案させていただいた企画なんですけれども、ここが、ああ、そっか、俺ら角で出なきゃいけない、見たいよって。うわ、一応ね、チーム分けっちゅうのをしてきた。黄金ペアって言われてる、うちでは。ガチ。おー、え、ゆうた、ゆうまチーム。これね、黄金ペアなの。ここはね、結構格なの。だから何をやらせてもね、面白い。ここはしょうがなくて。いや、もうまだ分かんない。第2チーム。これ、ヒューガー、麦チーム。麦チーム。あるから、名前だけ。話し合いを、今していい。これは、決めちゃうと、もう、食べきれないの、このロッタ。そう。だから、効果待ち。だから、先行後攻のじゃんけんだけしていただいて。タイムを計るんですね。そう。じゃあ、じゃんけんして。じゃあ、いっちゃおうか。最初で、じゃんけんぽい。なんでよしな、言うなよ人のジャンプ。いや、俺も言いながらなって俺言ってない。過保護だから。過保護、言いそうになって。過保護ってか、大阪の時とかめっちゃ過保護だったよ。超たこ焼きこうやって全員に食わして超過保護だよ。え、けどあれ、喧嘩してもらって、なんかまさね、まさねよ、男にやられ。言うた、本当に戦況あるでしょうから。でも、俺らもさ、俺はバスケ部だったからさ、バスケ部で試合に行く時、ヒューがわざわざついてきた。俺はバスケ部だから。それは俺も、メイトだから。俺もメイト、チームメイト。いや違う、牛乳の。そのメイトの。そっちの行く。じゃあちょっとじゃんけん途中だったから。お、最初はグー、じゃんけんポンや。おお、すごい。うない、うないがポンやって。先攻後攻どっち。高校の方が投手燃えていけるのか、先攻のあまりのタイムが早すぎたらちょっと慣れちゃうから、先に行きたいのか、どっち。せっこう。ここだ。絶対ここだろ。だろう。どうもいいじゃん、これ。一つ言うと、マジでお腹いっぱいだから、週末に出る企画を見れば分かる。マジに超苦しい。もうね、パンパン。激辛入ってるからね、これ。激辛と普通のやつだから。やばいって、激辛は。じゃあ、俺はなんなら辛い方で食欲増し。じゃあ、あっちゃんが選んでいいんだよ。どっち選んだ、これ。もう男には一回先行で見せてるから。そうだね。これ。あ、やばい。やっぱ。そう、そう。今の最後の一言だ。最後の一言だ。最後の負けた方、1週間インスタグラムの方で顔と顔をくっつけて仲いい写真を1週間あげるって言ってたんで、だからまあ俺は別に言うまでできるから。言うたら甘すぎる。やめろよ。言って無理だ、治んねえ。ガチだよ。それだ、やっていきます、そば。ねえ、なんか背中にぶつかるんだけど。せーの。あかです。僕たちから行きます。俺まずうんとか言っちゃった。ここでやんのかと思った。違う。じゃんけんしよう。最初はグー、じゃんけんぽい。アイクル一人。よっしゃ。こっち寄りなんで。僕が勝ったんで、僕がね、右手を言わしてしまってるんで食べます。食べるんだ。もうむしろなんか今日は食べさせてもらえるってことで来たんですけど。いやでも結構お腹的にはいっぱいなのに。まあだからギブアップするよ、ちゃんと。いや変わんないよ。だから高校が良かったんで。先行はギブアップないから。先行はギブアップないね。マジキモい。マジでね。おー、めっちゃいいよ。まあちゃんとやるよ、マジちゃんとやるよ。あっちゃんの動きが刺さってる。お前マジやめろ。じゃあ一回ファミリーやってみる、みんなで。せーの。ファンね。痛いよお前。めっちゃ修学やってるみたい。ここ行くよ。せーの。ファンね。できねえんだよ。顔も大事です。ファミリーの顔できる。オッケーできる。せーの。ファミリー。こんな顔してない。ちょっとマジでお腹いっぱいっていうのは言っとく。位置について。あ、じゃあゆっくり。よーい、ドン。あ、オッケー。そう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 。おー、いいよ。水が薄まる。そうだよ、日程。あ、そこまで。ごめんなさい、あいつらはダメ。二人羽織分かってる。あくまで一人の設定でやる。そこ、あ、高い。お前だけよ、マジで。お前お前
もない。僕来てる来てるで言う。急に待って。でもすぐ行っちゃう。すぐ細く見えてきた。めっちゃ江戸っ子みたいな。本当に江戸っ子みたいな。マジで。アメギリ見えてないにしちゃマジすごいな。オッケー、これ。アメギリタイムまかないとこれ。ユウだと顔つけてインスタ投稿よお前。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。あ、ハグは江戸っ子が、江戸っ子がハグ。じゃあ、顎についてやん、辛いの。あ、じゃあ落ちちゃった、つけられない。こっち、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 それ、お前、お前、それ。手抜け、手抜け、早く。おめでとう、おめでとう。オッケー、そこ、そこ、そこ、あと俺がやる。すっごい連携丸すぎだろ。お腹いっぱいっていう設定なんだけどな、一応。めっちゃいっぱい。暑いんだ。すごい。私、めっちゃ痛い。待って、汗やばい。おでこ汗、おでこ汗。お前、お前、ぬるなよ。あれは、じゃあ、うんまやってるわけな、じゃあ、うんま。じゃあ、うんまねって言ったら、うんまって使わねえよ。はいよ。はいよ。ダメだ。はいよ。あっちやばいやばい。一回パフォーマンス入れてこいよ。一回順位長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 これ。うわぁ、うわぁ、おい、この間にも時間が進んでるぞ。とりあえず最初のヒューはなんかパフォーマンスみたいなの入れとけば、うん、やっとけば、うん、おぉ、いただきます。あ、それはいいよ。ヒューがいっぱい落ちちゃった。おめでとう。どこ机の上で。おぉ、まさか。ね、お、お、違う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 。めっちゃいい。マニングキャベツがいっぱい。それはしょうがないね。これはしょうがない。いた。終了です。あっつ。やばい。一回こっち来ようとして。勝ち勝負なんで、一応タイムの方はこっちに控えさせていただいて。すごかったよね。マジすごい。すごかった、本当に。熱いよ。ブラボー。いや、まだか。ありがとう。ありがとう。第2チーム、ゆうたゆうまチームです。いや、これね、本気できつい。まあでもやっぱ2人見てたからずっと。読みつかないもんね。いや、ほら、トロンとしてるやん。内面どうしてる。マジやばいよ。言うあの写真が撮れるんでしょ。一口も食わない。どっちにしろきついやん。こいつ後ろでも運んでこないよ。車機が頑張って回収が結構もう。じゃあ後ろにユータが入った場合激収とか。激収とか頑張ればそれを進む。いや、俺が行けるとこまで行くわ。おぉ、まあ行こうか。じゃあガチでやめて。この体勢ガチか。いや、マジでやばい。吐息きつくね。声出ちゃう。うん。あー、ユウタは自分で言われるわ。あれは説得するやったの。ユウマ多分知らないけど。いくよ、今。これね、俺食いたくない。もうお腹いっぱいだもん。けどね、俺食わないようにできる方が人それ知ってる。これマジ知ってんの。この他のみんな誰も知らない。俺だけが唯一知っている情報。これいくよ、みんないい。うん。聞いて、ちゃんと聞いて。これ説得する。ユウタ一回もやったもんね。いや、ユウマのフライドチキンよ。ねえ、ユウマやめて。始まる前にユウタ君の満腹状況だけ教えてもらって。え、マジ9割だった。早く掴んで。いくぞ。それでいい、それでいいよ。位置について。これからさ、よーい、ドン。いただきまーす。お、めっちゃいい。気持ち悪いよ。お、待って、すげえユウタ来てるじゃん。お、すごい。めっちゃシーン見るとやっぱすごい。そうなんです。めっちゃすごい。ユウタ君ね。はい、すごい。生きていい時言って。おい、違う、そういうのじゃない。二人前俺はもう無理やり食わせようとしてきついみたいなの取れだから。お前もっと食わせようとしろ。無理やり、いけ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 。マジ自分のペースで食ってるみたいな。いや、そうだよ。でもすごいね。やばい、負ける。え、まああいつに負ける。すごい、器用だね。今、水水みんなすげえ。もうタイミングすごい。親指にお前かかってんだろ、ユウタの親指に。いないよ、ユウマ。え、起きる。置くっていうやつ、置くっていう字ね。でも、ユウタつかむのもくね。ユウタも結構食うやん。いや、ユウマ、いや、どっちかというとユウタが俺叫ぶはずなのに。やばい、やばい。お前のやばい関係ねえだろ。ユウタが言うんだよ、いっぱい食わされて熱いとか。それ言うと食べてやるよ。え、食べてくれんの。いや、シュワーって。おぉ、巻き込むのうまいな。
めっちゃ使うの。ユータすっげえ食うのよ今日。うん、あいつこうやってやってる。すごいよ。もう余計な目を落としたよね。すごい。ギブアップ。違う。ギブしてどこからそこから食わせるのがこれだからさ。これだからちょうだい。TikTok。あれ最近 TikTok で使えるって言いたいだけど見たことないよね TikTok。もうギブだユータ。ギブ。じゃあ最後の一口。よっしゃー、ありがとう。あ、これチュインチョ出るんだよ、チュインチョ。チュインチョって手何？お前知らねえ。俺は知らねえ。せーの、ピョンピョンペイ。ユーマン噛んじゃった、あのスイスイスイチンコまでやればユーマン。わ、もう二番噛んじゃった、噛んじゃった、あ、もうスイスイペイチンコ。あー、後ろのやつが。ユーマン負ける、行こう。ユーマン負ける。このビール。やばい、あ、ユータ右手をめっちゃ前手を寄せて、右手をめっちゃ前で、めっちゃ前それをあの開けてほしい。優勝のビール。うわー、まずビール。あ、いいな。優勝。スカミーズ。ユーマ本当に大食いだから。ユーマ食うの。多分ユーガと同じぐらい大食い。いけたもうまい。じゃあ最後はね、そう、あれやらないとダメ。ビール飲む。ビールで負けんだろ、多分俺らに。ユーマの欲望で。あーめー、汗かいた後のビールめっちゃうまいやん。今日一日頑張ってる。頑張ってる人の髪形して。お風呂入る前やから。オッケーオッケー、行きます。あーわー、ありがとう。あー、いいね、いいね、いいね。はい、そっとこう。うわ、やりてぇ。幸せだな、それ。運転じゃなきゃ。こっからはあと結果発表まで、集計しなきゃいけないんで、その間はそのままで待っていただいて。はい。あ、ゆうたのゆうも。ごちそうさまでした。ということで、お疲れ様でした。じゃあね。この最近根性見せる客多ない？多い。カメラで撮られてるのに拡張される。ということで、結果発表。ヒューラー麦チーム10分24秒。おぉ、お腹いっぱいだもんね。しかも辛いよね。しかも先に見ないでやってる。お手本ないし。続きまして、ユータユーマチーム7分31秒。ということでですね、本日、ペナルティの方が見られました。これペナルティを犯したのが、ヒューガー麦切りチームということでね、ミニマウルなのに自分で口でコップを使って飲んでしまったという不正行為を見られたら負けです。分数関係なし。はい、負け。負けです。飲酒は、これ飲酒は、これは俺が。あ、じゃあ3人でどうするの。ユータと俺はツイッターでやろう。やらないやろう。やろうやんないよ。やれよ。じゃあ多数決で決めよう。うん、そうしよう。やるかやろう。そうしよう。俺の手は大きいんだよ。やらないの方の人。なんで？なんでなんでなんで？なんで？逆になんで？わかんないよ。どっちに投げるって。お前中学校だとアブカルセン。